日産セレナ C26S ハイブリッド車のオルタネーター修理代をタダにする方法。ここでは、日産セレナ C26S ハイブリッド車のオルタネーターが故障してしまい、すでに自費で修理した人が、その修理代を全額返金してもらうという方法をご紹介いたします。日産セレナ C26S ハイブリッド車とは、2012年8月に発売された当時人気だったミニバンです。S ハイブリッドの S とは、スマートシンプルハイブリッドの略で、通常のガソリンエンジンの動力に、電気モーターからの力もプラスすることによって、駆動力をアップさせる機能を意味します。また、それに加えて、アイドリングストップ機能やバッテリーへの充電効率を高度に制御して、燃費を向上させるといった能力もあります。しかし、ハイブリッドとは言いますが、トヨタのプリウスのように、電気モーターの力だけで車を走らせることはできません。そして、駆動力アップに貢献させるための条件や発動時間も限られており、その恩恵を受ける機会はごくわずかです。しかも、S ハイブリッドとしての機能を実現させるために、高価なアイドリングストップ車専用のバッテリーを2つも搭載する必要がありました。重いバッテリーを2つも乗せることで車重が増え、せっかくの燃費向上効果は相殺されてしまいます。一度に交換するバッテリーの費用も当然高くなるため、長期的に考えると、S ハイブリッドではない通常のモデルよりも、メンテナンスにはお金がかかることになります。そして、この車種には、動力伝達機構の要である CVT に問題がある車両があったり、車体の剛性を強化するためにあるクロスメンバーのブッシュが切れやすいという弱点もあります。こんなセレナ S ハイブリッドではありますが、ミニバンとしての機能性は抜群で、とりわけ、子育て中のファミリー層には、当時、絶大な人気を獲得していました。販売台数も、常にトップクラスで、ショッピングセンターの駐車場には、右を向いても左を見ても、セレナが並んでいるという状況もありました。さて、その流通量の多い C26S ハイブリッド車なのですが、このところ、オーナーにとって、頭の痛い問題が、また一つ増えてきています。それはズバリ、エンジンルームからの異音です。そして、その原因はエンジンではなく、オルタネーターなのです。オルタネーターというのは、車で使用するありとあらゆる電力を賄うために搭載された、バッテリーを充電する発電機のことです。このオルタネーターが故障してしまうと、バッテリーを充電することができずに、最終的には走行不能になってしまいます。内燃機関を持つ車のほとんどに搭載されているこのオルタネーターは、おおむね10年10万キロくらいは問題なく機能するものです。10年選手になってからエンジンをかけようとしてもセルが回らず、バッテリー上げちゃったかなと、バッテリーを新品に交換してしばらく走ってから、一度エンジンを止めてから、またセルを回そうとしてもかからない。こんな症状が出たときは、大抵、オルタネーターの経年劣化による故障の場合が多いです。しかし C26S ハイブリッドにおいては、新車購入から数年で、このオルタネーターから異音が発生するようになる車体が出回っているようです。エンジンをかけると、エンジンルームからウォンウォンと不快な音がするようになるのです。その音は、エンジンの回転数とも連動しているように聞こえ、走行中は、電気モーターのような音に聞こえます。そして、エンジンが冷えている始動直後が、最も大きな音として感じます。オーナーは、最初に、オイル交換や添加剤を試してみるでしょう。しかし、オイルを変えても、添加剤を投入しても、エンジンルームからのメカニカルな異音は消えません。そこで、アイドリング中にボンネットを開けてみると、
ベルト類があるあたりから、悲鳴のような異様な音がしていることに気づきます。オーナーは、ベルトの泣き止めを吹きつけたり、ベルトの交換をしてみるでしょう。しかし、一向に、そのやかましい音は収まらないのです。なぜなら、その音の発生源はオルタネーターだからです。オルタネーターにあるクラッチ内蔵式プーリーという部品の劣化が原因で、このけたたましく不快な音を奏でているのです。この不快な音を我慢しながら乗り続けていると、走行中にプーリーが脱落して大きな事故につながってしまう可能性があります。ですので、オルタネーターから異音が発生するようになったら、すぐにディーラーへ行って、新しいものに交換してもらうわけですが、このオルタネーターは、S ハイブリッド用のために作られたと言っていい、特殊なもので、通常のものよりも高額なのです。工賃込みで20万円弱するでしょう。リビルドと呼ばれる中古部品をオーバーホールした再生品に交換したとしても15万円弱になるかと思われます。まだ数年しか乗っていないのに痛い出費です。ただし、メーカーや販売店の保証期間内であれば、当然、ほぼ無償で修理してくれるでしょう。問題は、オルタネーターを対象とした保証が、その保証期間を過ぎていた場合です。無理を言って無償で直してほしいとお願いしても、受けてもらえなければ修理代はオーナー負担になります。かといって、修理をせずに放っておいて事故になってしまっては目も当てられません。仕方なく、自腹で修理をしてもらったという方がすでに大勢いることでしょう。その修理代が全額返ってくるかもしれないという方法をご紹介します。それは、自動車の不具合情報ホットラインという国土交通省のウェブページへアクセスするか、電話で直接報告をすることから始まります。ウェブページからは入力フォームに従って簡単に情報を入れることができますし、フリーダイヤルの電話で報告することもできます。ここで報告された不具合情報は、国土交通省の自動車局審査・リコール課というところで、調査・分析されます。そして、設計や製造に問題があり、保安基準に適合しない可能性があれば、いわゆるリコール対象となる可能性があります。その場合、すでに自腹で修理してしまった後でも修理代金が返還されるケースがあるのです。そのためには、まず、同じ症状を抱えていた多くの人が、国土交通省の自動車の不具合情報ホットラインへ報告をして情報を蓄積させる必要があります。自動車の不具合情報ホットラインは、スマホやパソコンで検索すれば簡単に見つけることができます。該当する人は、すぐにでも報告作業を行った方がいいでしょう。おそらく、メーカーとしても、この車種において、オルタネーターのプーリー部分に不具合が起きていることを、すでに十分把握しているのではないかと思われます。同じ C26 でも S ハイブリッド車ではないアイドリングストップモデルに対しては、2013年の時点で、オルタネーターのプーリーに関してリコール届出があります。しかし、S ハイブリッド車に対しては、2020年10月現在において、未だにリコール対象ではありません。一刻も早く原因を究明し、その改善措置を行ってもらいたいものですね。以上。日産セレナ C26S ハイブリッド車のオルタネーター修理代をタダにしてもらうという方法をご紹介いたしました。皆様の安全なカーライフを応援しております。ご視聴ありがとうございました。今後もより一層有益な情報を発信していきたいと思っておりますので、よろしければチャンネル登録をお願いいたします。それではまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。